歩道橋エピソードありますか皆さん。何その雑な振り。歩道橋あのかい実際のところ聞きましょうよ。皆さん今ここで4人にアンケート取りましょう。可愛いだけじゃダメですか？ダメじゃね？でしょ。こんちゃんは可愛さ以外に何がした？まあ愛しさと優しさと切なさと心強さとサウンドオブビビット。 FM サルスをお聞きの皆さん、こんばんは。土曜日の夜いかがお過ごしでしょうか。深掘るラジオの後は知らない音、知ってる音、大人絵の具で人生を一緒に彩る音楽トーク番組サウンドオブビビットをお送りいたします。パーソナリティはウッディ、トシ、沖野ゆきコンでお送りいたします。よろしくお願いします。さあ4月25日土曜日、今日は歩道橋の日らしいですよ。そうなんですか？はい。歩道橋なんて12月とかじゃないんですか？おい、それは乃木坂だけだ。そっか、ごめんなさい。歩道橋って曲があるんですよ。12月ぐらいに発売した。そうです。もう目の輝き方が違う。急に瞳孔開くんじゃねえよ。歩道橋の上からね見える他府県ナンバーがね早く渡れ。さあどうする言うて。歩道橋エピソードありますか皆さん。何その雑な振り。歩道橋あんのかい。小学校の時とかさ、うん結構だから何十年って経ってるやつって、うん走るとめっちゃ揺れるんだよ。わかる。だからあれを全力で走ってどのぐらい揺らせるかっていうのを小学校の帰り道でやってそんなんしてたんや。俺なんていう手すりに耳当てて友達に下から鳴らしてっつってどっから聞こえるかっていうのをやってた。聞こえたっつってすごいですね。歩道橋エピソードあるもんですよ。やってみるもんですね。私もあるよ。何ですか？私も歩道橋はい滑る、雨が降る時でもう滑るから最近手すりをちゃんと使わないと、特に下る時大変。怖いですよね。すげえよ。膝に爆弾抱えてるからもう厄介よあれ。どんな番組だよ。まあ僕が言い出したんですけどね。今夜もね公式ハッシュタグビビオとつけてポストしてもらえたら嬉しいので、歩道橋エピソードを添えてどうかお願いいたします。あと好きなね歩道橋の写真とかね。でもなんかエモいっすよね。歩道橋の写真はね確かに。マニアックやな。めっちゃサビだらけのやつが来たりして。でもそれはそれで味やな。僕ら笹塚のねそうね。歩道橋をね事務所前の歩道橋。首都高の真下に撮ってるかもしれないんで、それもご覧になりながらどうかお聞きください。今週もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ミュージックアソシエーション。さあこのコーナーはですね、ランダムに入った箱の中から1枚引いて音楽をかけて、それでをキーワードにトークしようっていうコーナーなんですね。留学生のお前は。何ですか今のは。ということで今週の1曲です。どうぞ。さあどなたですか？可愛いだけじゃダメなんですよね。え？可愛いだけじゃダメなんですよ。そうなんですか？可愛いだけじゃダメっていいんじゃないんですか？今聞いてましたか？縦横斜めっつってダメなんです。そんな歌じゃないですけども。ややこしくなるから。そっか、ごちゃつくな。この曲はですね、はい。はい。レミ&ミホという方の薄紅デートリッパーという曲らしいですね。らしいらなんしいでですすね。アイカツの曲です。いやいやそうですね。はい、僕の推しの藤原みやびという京都のアイドルのキャラクターがおりまして、ほうほうはい。その人の曲なんですけど、ほう。でこの今言ったように可愛いだけじゃダメですねっていうサビから始まるんだけど、はい。去年映画が公開された時かな、今言ってたその可愛いだけじゃダメですかあるじゃん。はいはいはい。それと一緒にダメですっていう意味でなんかちょっとはい。X が盛り上がったみたいで、同じぐらいの時に出た曲。全然違うけど、全然違うんですか？そういえばこの曲そうじゃんみたいな感じでああそういうことか。では可愛いだけじゃダメなんです。いや、まあじゃあ実際のところ聞きましょうよ。皆さん今ここで4人にアンケート取りましょうよ。始まったぞ。はい。可愛いだけじゃダメですか？ダメじゃね？ダメです。でしょ。結局可愛けりゃ許しちゃうでしょ。どうかな。だって赤ちゃん皆さんお子さん好きですか？はい。まあ4歳3歳4歳ぐらいの子がねはいですね。いたずらしましたと、ダメでしょって言うでしょ、はい。
ごめんねって3、4歳の子に言われたらまあしゃあないかってなるんじゃないですか。なるか。なれへん。木に吊るす。おい火に吊るす。きつ。じゃあまあ想像しにくいかもやけど、まず我が子やと思うよ。我が子でしょ。我が子。いや我が子ならより一層厳しく俺は叱るかもしれない。そうか。いやでも娘とかやったらもう絶対無理じゃない。って言って子供とか持ったら多分そういう感情いや絶対そうなんやって。子供は可愛いだけでいいかも。子供大人は大人はダメだよ。逆にいいの？だってまあだからその可愛いの基準にもよるよ。そのアスカちゃんが、斉藤のアスカさんがね、はい。なんかこう思いっきり腹にバンってパンチしてきて大丈夫って言われたら前だってそれ殴られた時点でご褒美だと思う。そっかそれはほんならあれか。そう。じゃあ仮に斉藤飛鳥さんと君が付き合ってたとしてはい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 飛鳥ちゃんが浮気しました。どうなのよ。まあ相手によるかな。浮気相手例えばもうめっちゃかっこいい俳優さんとかやったらまあしゃあないかってなるよ。こいつダメだこいつダメだ。沖野くんは可愛いだけでいい人。いい人。はい可愛いきりは何でもいい。この歌詞は、はいあれですよ、一応可愛いだけじゃダメですねと、はいおしとやかさと優しさと強さが必要と、だから結局さ、じゃあまあでもそれ持ってたらいいってことですか。そういう日本の大和なでしこを目指すという曲なんですけどね。こんちゃんは優しさ、可愛さ以外に何が必要？まあ愛しさと優しさと切なさと心強さとでも良子さんじゃないんだから。ダメだでも思ったわ。この人たちダメだ。逆にでもどうですか、ウッディさん的にはじゃあその歌詞を見てそういう女性やったらいいなっていう感じですか。でもキャラクターで言えばだよ。はいなんかそう最近っていうかこういう前はそれこそ可愛い系っていうかザ可愛いキャラみたいな女性キャラだとしてだったけど、なんかそれこそこの藤原みやびというもう人と呼んでますけど、はい人に出会ってなんかそういう綺麗系がいいなっていう。綺麗系のキャラ。大人な女子。キャピキャピした子っていうよりちょっと落ち着いた。そうっていう方に最近そういうキャラの方が好きになってる気がするんだよね。アニメキャラクターでどういう系が好きってある？確か女性キャラクター。難しいな。難しいよね。だって多分大きいののそのタイプ的ベストは、マジで多分峰不二子みたいな人なんですよ。はいはい。もう大人の色気というか、なんか僕が初めて女性に性的なというか女性やって思ったのがもう倖田來未やったわけですよ。倖田來未さんがその、バタフライとか多分キューティーハニーとかの時にそう女性っていうものをバーンって衝撃を受けたから、もうほんまになんかそういうそっち系の人が多分もうそのままタイプになってというかっていうのもあるけど、ストーリーとか込みでいくなら多分日向とかナルトのああいう子もいいなとかもあるけど、直球ど真ん中やと多分峰不二子ですわみたいな。ワンピースで言ったら誰が好き？うわーなるほどね。ビビ。ビビあり。ゆとしさんワンピースでだったらいけます？ワンピースは難しいんだよな。まあさっきの峰不二子はわかるでしょ。同世代の人になんか好きそうな人多いからな。ちょっとハンコックと峰不二子ほぼ同じだね。いやそうだからそこやねん。もう結局そこにたどり着くのよ。気高き女性というかちょっとなびかないぐらいがいいってこと。でもそうかも。自分を持ってる芯の強い女性。だからそれで言うとワンピースは基本みんな女性はそれやけど、なんかなんていうの、結構もうまあなんかイメージ的に言うと下北とかにおりそうな古着とか自分の世界観持ってるそうしっかり持ってる女性だからギャルとかって意外とそうやったりもするし、芯が強い。そう芯の強い。まあ多分僕もわりかし頑固な部分はあるから、喧嘩にはむっちゃなるでしょうけど、結構そういう人はかっこいいなって思うかなっていう。
逆に自己主張の弱いしないタイプのギャルっていなくね？おらん。清楚系ギャルって絶対嘘だとあ、思う。そうそんなおるわけないよ。そんなわけないよ。そんなもう何かこう意思を持って、だからヤンキーとかも多分そうやと思うんですよ。スケバンとかも喧嘩をしたり悪いことはするけど、自分の中にこう一個何か正義があるから、それに向かってこうまあ喧嘩したりなんだっていうのはあるわけじゃないですか。そうね。だから自分の言葉は曲げねえって、それが俺の人道だっていうのが多分なんでナルトに収束するんだ最後に。なんかでもギャルでいくと、んこの間心にギャルを飼う方法っていう鬼強ギャルマインドっていう曲じゃない本を読んだんだけど、あ、なんかでもギャルマインドいいみたいなのはね一時期入りましたよね。すごいそのエッグって雑誌あるじゃん。ありますね。なんだ編集長さんか誰かが書いてる本で、へえ。なんだろうやっぱギャルって言われた時にさ、平成ギャルみたいな外見とかイメージしてたんだけど、自分はねじゃなくて、なんか見た目はそれこそ清楚な人とかもいるけど、やっぱその心がギャルというかっていうのが書いてあって、あ、なるほどなと思って、逆に見た目だけの人はそうじゃねえんだと思いながら。見た目だけで見られることに対しての反発心ってやっぱりあるんだろうね。ですなんかそういうなんかメンタルの話かなんかのやつで、ゴリラのなんちゃらみたいなのもありませんでした？あ、なんか聞いたことあるな。なんだっけ？全部がゴリラやったらいいみたいな。なんやっけな、なんかそんなんもなんかねあったんですよ。ちょっと覚えてる人おればちょっと教えていただきたいんですけど、なんかそんなんもありましたよ。ゴリラメンタル法みたいな。ギャルマインドか。ギャルマインド。俺全部マジ無理で終わりそうだけど。いやでもそんなんでいいんじゃないっていう。無理なことは無理っていうこと。マジ無理で終わらせるぐらいのメンタルがいいってことですよ。きっと。もういかに他人に影響されないかみたいな。どうなんですか？それでギャルは好きになりましたか？でもギャルキャラでいくとね、前その着せ替え人形の北川マリンっていうキャラがいるんだけど、主人公のすごいギャルなんだけど、まさにそれこそ見た目じゃないシーンもそうだし、自分の心に飼うギャルは北川マリンだなって思ったから。ギャルキャラってあと何がおんねやろ。パッと出てけえへんかも。出てこないんだよな、ギャルは。今ギャルを描いてる作品って少ない？もしかして。どうなんやろう。なんかあったな、なんかあったアニメなんか見た気がするけど、その題名が出てけえへんけど。言われるとなんか清楚な感じのキャラ多くない？まあでもやっぱラブコメとかはそっちの方が。でもジャンプも結局主人公が強いからさ、なんかさヒロインを強くすると喧嘩するじゃんね。確かにね。あんまりなんか気が強いキャラとかそういうのが出てきづらいのかもしれないよね。ニセ恋ってそう思ったらでも結構そうだね、いろいろ攻めたあれだよね。主人公もヒロインも全部キャラ強いみたいな感じやったな。皆さんのね、じゃあ好きな女性キャラとか教えていただいたりしてっていう感じで。可愛いだけじゃダメですよ。そうですね。はい、ということでね、今週はここまでですじゃないよ。終わるな。まだビビオタがございますので、そちらどうぞ。今日好きになりましたマイビビット。このコーナーはパーソナリティリスナーがこの曲ビビッときてるから共有したいと感じた曲ビビオタを募集し、その熱い思いとともに楽曲を共有していくコーナーです。さあウッディさんのマイビビットです。やっと喋れますね。よく喋ったけどな。ずっと喋ってるね、やっと喋れます。今日ウッディさん特集ですやんか。今日はもう独演会だった。独演会やな。そうですよ。いやね、改めて皆さんこんばんにゅこんばんにゅやっと喋れますけどね。はい。今日紹介する曲はですね、さっき言いましたけど今日好きになりましたっていうレリア、はいそれの曲ですけど、生田リラさんの恋風という曲ですけど、もう決めたんです。シーズン2はもうマイビビットを紹介する曲は全部恋愛の曲にしようと。どないしたんですかね。やんでんすか。なんかあったんですか。なんもないけどテーマを決めていこうかなと思って。なるほどね。そういうテンションでいこうと思ってます。さあどっちですか、その恋愛の曲、そのミドル方なのか失恋のね。もう全部込みで
でもそれでいくと多分この曲はもう実る方だよね。ああ、まあまあ春やからやっぱ実らした方がいいですよね。そうですよ。春がやってきたって言いますからね、やっぱ。出会いの春ですから。うん。ちなみに片思いは入らない。ああ、なるほどね。片思いの曲の場合はどうなるのそれ。ああでもこの曲片思いなんじゃないの？実る前段階。うんうんうん、ああ。出だしがはい。いつかの恋の後遺症ではい踏み出せなくなってしまっていたっていうところからなんだけど、はいはいはい。でもそんな時にまっすぐにあなたは見つめてくれたっていうところから始まるんですけど、うんうんうん。はい多分これ片思いから始まってるし、今日好きも今日その日好きになるかなんかみたいな話なんですか。あれは2泊3日ぐらいの高校生かな、確か。これ見てたんですか。今日好き。最近見てないんだけど前見てた。本当に始まった頃。見たことないんですよね。見てないな。僕レンリアテラスハウスで泊まってるんですよ。いや今日好きは面白いよ。なんか狼くんとかいろいろあるじゃないですか。あるバチェロレッテとか。あーね、あるね。そうギャルも出てくるんだろうね。それこそね。まあまあまあでも高校生とかってまああるでしょうね、やっぱ。そうでそんなところでなってて、はいそこから始まってで最後のサビの前に、はいもっと恋に落ちることはきっともっと簡単だっていいはずだっていう歌詞があるんですけど、ほうほうほう。おーいい歌詞だなと思って、はいあ、じゃあそれ今日好きに合わせて書き下ろしてる系の曲ってこ多とですかね。分どうだったっけ、なんかたまたま。確かはい。そうかなっていうなんか意見もあったけど、多分うんうんたまたまぴったりあったんだった気がする。すすいませんね、ふわっとしてて。ああ、まあまあね。そうなんや。今日好きのために作った曲ではないって言ってた気がするんだよね。ああ、そうなんですね。こんなドンピシャハマるみたいなのがそうあるんですね。でもなんか世界観に合う曲がたまたま入るパターンってさ、ーちょっとあるよ。確かにね。書き下ろしじゃないけどっていうね。あなのでね、だからまさかアソシで可愛いだけじゃダメからね、こうなると思わなかった。2泊3日でなんてだってもうほぼ可愛いだけでしか決められへんくないですか。可愛いかかっこいいぐらいでしか決められへんでしょ。2泊3日ですよ。だからそれこそ林間学校林間学校先週の林間学校の話でいくと、林間学校になるし、先週のアソシでね、はい可愛いだけで言ったらね、そうじゃないってなるかもしれない。いやそうですよ。つながりすぎだよ。いやほんまに超大作やったな。ですよ。なのでまあでもね、いいんです。簡単に恋に落ちていいんで、はい。このどうですか。どうですか。どうですか。きっとね、4月恋しましょうじゃあで恋してる人もいるでしょいやそれはおるでしょ。まあ始まる季節だよね。う。なのでこの曲を聴いてですね、もうどんどん恋をしてほしいというわけですよ。なるほど私の思いとしては。なるほどなるほど。はい。いやそんなところでこんな話したかったんだったらちょっと忘れましたけど。ということで、はい。お聴きください。幾田りらで恋風。お送りした曲は幾田りらで恋風でした。さあそろそろお別れの時間がやってまいりました。この番組ではお便り募集しております。ハンドル名を書きの上、とにかくおすすめしたいというビビットソング、この曲をかけてほしいというね、なんかこうアソシエーションでかけてくれっていうような曲であったりとかをいっぱい熱い思いとともにお送りください。メールの宛先はビビオト@music-banker.com です。なおミュージックバンカーで検索するとミュージックバンカー公式ウェブサイトトップページのラジオ番組一覧に、番組の宛先へのリンクもねございますので、そちらからも送信可能ですし、 X もございます。サウンドオブビビットで調べてみてください。アカウント出てきますんで、ポーンってそのね公式アカウントの DM でパーンつって送ってもらったらスポーンって入ってくるんでお願いします。でこの後ね11時からYouTube でサウンドオブビビットで調べてもらったら、それもスパーンつってアーカイブ出てきますんでね。でこうバーって昔のアーカイブも全部ズラーって出てますんで、そちらもチェックお願いしますということで、はい、どうですか。はい白氷を踏むっていう言葉がある。何それ。薄い氷を踏むみたいに、はいはいはい危なっかしいとか不安な状況ってああ比喩で出てくるんだけど、なんか今日のトークをね聞きながらちょっと思ったんうんだけど、でも思い出したのが、うんその受験生の時もそういう話が出た。ほう中学の時に担任の先生がその白氷を踏むような状況だからねって言ってた。でも白氷がその時薄い氷って知らなかったね。俺は白い氷だと思ってで
だから白い票を踏むようなそりゃ怖えよなとかって勝手に納得してたら国語の先生にめちゃめちゃ怒られて動物のそうそれ票でも怖いのに白い票はもっと怖いよなってアルビノのなちょっと強そうやもんね。いやそのホワイシルバーバックとか強いもんな。いや氷だバカいやでも学生なんて多分そんな白票なんて言葉多分知らんよ、学生は。っていうね。だから今これからねやっぱ新学期始まるんでいっぱい勉強してください皆さん、国語もね。こんなになっちゃうとねでも25日でしょ今、だからそれこそ今ちょうど好きな人とかできだす時期じゃないですか。そう5月4月5月がねね、なんかおいお前誰好きやねみたいな。ゴールデンウィーク手前ああなるね。でゴールデンウィーク遊び誘ってね。そうでちょっとずつゴールデンウィーク後ぐらいからカップル付き合い出すやつが出てくるねこの時期なんてそれこそ外見だよね。9割。いやもう9割そうでしょ。最初はねでそっからまあ知ってって頑張って喋ってほんでゴールデンウィークぐらいにだから付き合い出して思ってただから違うそうじゃないってなって別れてほんでまたまあクリスマスぐらいにまたあやばいクリスマスや彼女作らなとか言うて恋人ができてくるこのルーティーンですよねきっと。でも可愛いだけじゃダメです。そこめっちゃでも押すわ。だけど恋に落ちるのは簡単でいいです。だからそんなもんってことですということでね今週はここまでです。お相手はウッディ。どし沖野ゆうきコンでお送りしました。それではまた来週バイバーイ。